おはようございます。おはようございます。今日は2015年7月10日、納豆の日です納豆の日です。はい、リネとカノン、リネとカノン、自分の名前かんでどうぞリネとカノンのコソモデランデブーです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いしますハトですね。ハトです。早速、今日は東京地方はですね、久しぶりにね、太陽出てますね。嬉しい。そうなんだ。そう。それで、もう本当に日照時間が1週間で何分だったってほど、うん、うん、太陽がなかったんでね、今日さっき朝太陽出てたんでね、あ、そうですね、嬉しくて。おはようみたいな感じ。よかったよかった。逆にですね、沖縄ずっと晴れ、ティーダカンカンって沖縄では言うんですけど、ティーダ太陽がカンカンって言ってるティーダカンカンが続いてまして、うん、昨日から台風になって風が強くなって暴風域に入ってます。今もあの暴風域で完全にあの自宅待機してくださいっていう状態ですので、公共のものは全部ストップ、学校もお休みです。わ、はい、すごいね。もうそれがあのさっきもねちょっとお話ししたけど、それが普通ということなんですよね。普通、みんなが喜んでる日です。今日はイエーイ、おやすみおやすみっていう、はい、ハッピーハッピーで。ちょっとお外の様子見てみますか。見たい見たい。さあ、よっ、沖縄皆さん、おはようございます。ありがとうございます。はい、ちょっとぐるっと回りますね。こんな感じ見えるかな、お外の様子。太陽 で洗濯するのがね、ピピちゃんね、ちょっとあの雨と風の様子映るのは難しいかな。おうおう、どうだろうか。こんな感じなんですけども、あの、ね、窓ガラスがねいっぱいね濡れてるっていうのが分かる、うん、木がね、木も揺れてるんですけども、目の前には小学校があるんですが、うん、はい、もう目の前小学校ね、日頃は、うん、ここからね、みんなのおはようございます、おはようございますってこう聞こえるんですけど、朝、はい、今日は静かです。はい。ちょっと待っただけで切り替え失敗しちゃった。あ、そっかそっか。はい、戻りましたね。戻りました。うん、すごいんだね。全然、はい、木がね、もうブワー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 やってるのは見えなかったけど、でも、です。うん、そんななんだね。私のお仲間ちゃんたちがね、結構な、うん、数が沖縄でね今行ってるのでね、うん、あの昨日のうちに入った人は、ん、一昨日だかのうちに入った人はいるんだけども、そうです、もう昨日泊まってますね。私もいっぱいいますね、うんうん、だから来てもう本当にその自然のこういう状況を体感してもらったら、うん、これもまたいい経験なんじゃないかなと思います。本当だね、うん、そう、島丸ごと洗濯機の中ですから一緒に浄化されて、うん、気持ちよく、うん、あ、そっか、沖縄全土で、全土そのそうです、本島全部と全部が洗濯機の中に洗濯機の中に入ってますから今セルフワッシュ中ですので一緒に綺麗になります、はい、ね、すごい勢いでしょうね。それ、すごい勢いです。一回ね、私が宮古に行くときに台風が来てね、うん、それでも大変だったけど、私の前後の飛行機はあの欠航になったんだよ。お、私のは行けるんだったんだけど、もうそれこそスピティービーのみんな何年前だろうね、2、3年前かな、テディさんもご一緒だったんだけど、もうね、私が逆に怖くて、うん、乗りたくないみたいな、でも行きたいしみたいな宮古のみんなに会いたいしみたいな感じですごい焦ったけども、自分の飛行機は大丈夫で、途中降りる時だけちょっとね旋回してタイミングを測ってたけど、うん、うん、降りて、それでそこから沖縄那覇から、てぃさんごほご大丈夫ですか、うん、那覇から宮古島に行く飛行機は飛べなかったんだよね、うんうんうん、で、ああ残念と思ってたら、そこでゆっこさんとかね、イルカくんファミリーとかみんなが他のイベントに出てらして、それで滞在してたんで、そこで一緒に飲めるじゃない、お食事とかできるようになってあ、よかったねみたいな、それってよし、行ってたら一人だもんね。そう、みんなと一緒にこうね集まることできなかった。うん、そうなの、うん、まあ、宮古に行ったら宮古で仲間たちが、知り合いがいっぱいいるので、そことあのお食事会があったんだけども、でもそれはその翌日でも全然 OK だったので、すべ、うん、てよしっていう、すべてよし、やっぱりよし
そうなんですよね。だからやっぱり任せてるとベストな方法で、私の前まではダメだったけど私までは OK とかさ、私の後からはダメだったけど私だけ OK とか、だからよくあるのよ。私たちの道向こう側ね、今小学校を見てもらったけど、道向こう側は一気にバーッと停電になるの。で、こっち側だけ OK とかね、よくあるんですよ。よくあるんだね。よくある、よくある。沖縄停電多いよね。多いです、多いです。こっちで言うとこの大惨事じゃないけど、全然沖縄普通だからパッと対応するもんね。だからもう本当に沖縄って電力会社一つしかないので、沖縄電力さんなんですけど、もうありがとうございます。感謝感謝。ありがとうございます。でも彼らは台風の時が一番忙しいですよね。出勤しますからね。本当だね。どうしてもそのアンテナが外にね、地下に通ってるアンテナじゃないので、普通に電柱につながってる電線が支障をきたすと消えちゃいますよね、パッと。あっちこっちもう信号消えちゃいますからね。そ信こは号自体が消えちゃったり、信号自体があっち向いたりこっち向いたりっていう状態になってしまうので。すごよいくあります、電気。地域によっては断水もよくありますよ。おお、断水まで。そうか。ライフラインがね、そう途切そう。れるっていうのはすごく大変なことになりますよね。でも私ね、そうね、息子が生まれてから停電1回ぐらいしかないから、ということは18年間うちは電気切れてないってことですよね。そう。3回から引っ越ししてますけど。だから、守られてるなってこと。いつも道向こう側は消えるんですよ。そういうのあるよね。すごいね、やっぱり感謝していること。そうですね、大事ですね。何があってもうちは大丈夫っていう信頼だよね、絶対的な信頼。うそうちはだ全ね。然大丈夫っていう。大丈夫で、ああ、よかった、よかった。そしね。てありがとう、ありがとうっていありう。がとう、ありがとうだよね。そうよね。リネちゃん、お帰りなさい。ただいまです。皆さん、ご無沙汰します。会いたかったです。前回は失礼しました。ちょこっとね、メッセージだけではお邪魔したんですけども、ねえ、行ってきました。もう素晴らしい旅でした。ロサもンゼルスに、LA。LA、ロスアンジェルスに行ってきましどうでしたか、その大興奮を今日はね、聞きたいと思た。もう最高に良かったです。もう初めから終わりまで、終わってからも続いているんですけども、またまた、最初の最初からお話をすると、計画しなかった旅だったんですよね。向こうから飛び込んできた旅っていうのかな、そんな感東じ京だっに来るはずだったんだもんね。た。そうなんです。で、最初に、そもそも東京に行こうって計画したことも2つあって、1つはお友達がね、セイコーの、移動距離は成功率と比例するっていう話をしてくれたんですね。おお、じゃあテディさんなんか大成功三昧。そう、大成功ですよ。本当に行動範囲が広いっていうね、そういうようなことと、やっぱり視野が広がってグローバルに動けるっていうことの成功率っていうのを比例するっていう話を聞いて、ああ、そうです、素敵な 考え方だなと思って。それで、私もともと旅行が大好きなんだけど、今年ほとんど動いてないんですよ。で、そろそろちょっと動きたいなと思ってるのが一つと、で、もう一つは、会いたい人っていうか、メンター、ビジネスメンターに最近ちょっと会った、メールでつながった、メルマガとかでつながったので、動画とかメルマガでね、その人のお茶会っていうのがあるので、それに参加したいと。で、それから、私がもともとやっている、ビジネスのマンスリーミーティングがあって、私はその旅行仲間が集まるグループがあって、それがマンスリーミーティングがあるので、それを東京でやる、それ参加したい。そしてプラス、私が使ってるビタミンの本社が東京にあるので、その本社に行って本社ツアーをしたいなと思って、この3つの目的があったんですよ。で、それ予約も全部入れて、2つは東京、1つは大阪、これをやって帰ってこようと思ってたんですね。で、お休みはもらって、木曜日から翌日月曜日まで、翌週月曜日までお休みをもらって、それぞれの、スケジュールも予約を入れてコンフォメーションもらってるんだけど、飛行機のチケットを取る気にならないの。
あれもそろそろ取らないと日付近いけどなって思うんだけども、チケットを取ると無駄になるっていう感覚がして、うん、動けない、ね、それで予約をしていなかったのね、うん、そしたらちょうど出発の6日前ぐらいに、うん、もう4ヶ月ぐらいおしゃべりしてないお友達から連絡がしてきて、リリちゃん元気って、いつ遊びに来るって LA のお友達なの、ちょっと遊びにおいでって言われていたんだけども、タイミング合わなくて行ってなくて、うん、次いつ休み取れるのっていうことになって、うん、いやね、来週こうこうこうで東京と大阪に行く予定でお休みをもらってるので、1週間お休みもらってるので、次いつこんなにまとまったお休みをもらえるか分かんないって言ったの、うん、そしたら、え、来週なの、ちょっと待ってって言って、ものの10分ぐらいでパパパパパって言って、 E メールアドレス教えてって言うのよ、うん、いいよどうして、言ったら Itinerary 送るから、その場でその日付でチケット取ってくれたんですよすごい。だから丸まんま大阪に東京行くはずのが丸まんま LA 行きになっちゃったの私びっくりして、えって言って、ええチケットもう取っちゃった、うん、取れた取れた、取った、空いたから、空いてたからって、送ったからってパーフェクトだねって言うから、パーフェクトだねって言うからはいって乗っちゃったわけよああそういうことだったんだと思って、それで飛行、そりゃ飛行機賃無駄になっちゃうわよね、取らなくてよかったわっていうことなんだけど、それから始まりの、うん、で、もう私のフェイスブックでいくつかは載せてあるんですけど、全部は載せきれなかったんですけど、もう行ったら行ったで、あたかも次の行動が分かってたかのように、全てがパシパシパシって決まっていた、うん、だからものすごく充実してました。もう全て全部エンジェルスケジュール、いつもエンジェルスケジュールお願いしてあるんだけれども、うん、それがパシパシパシっと決まってて、すごかったですよ、うん、うわいいですね、もうそのようになってたんだよね。そうで、東京の本社で本社ツアーをしようと思ってたって言ったその会社が、うん、その LA にあるんです、うん、でその LA にもビジターセンターというかヘルスセンターがあって、うんうん、でお友達が、私の出発2日前ぐらいに、うん、リネちゃん今月刊誌が届いてねって、創立80周年のでリニューアルしたヘルスセンターがオープンしてるらしいよ、昔私が行った時 LA に滞在して2時間ぐらい移動して行ったから、同じ LA ならリネちゃん今回行けるかもよっていう情報をいただいたんですよ、うん、あ、じゃあ行ってから私チェックしてみるねって、着いてからの日程全然決めてないから行ってからねって、でその連絡先だけウェブサイトだけをメモして行ったの、うん、着きました、はい、そしてそこでそれを どれぐらいの距離なんだろうと Google しました、うん、移動で7分なんだよね滞在先から、すごい、と思って、いけるいける全然いけるじゃんと思って、なんでこんなに近いのって、あたかもここに行くために、うん、ここに泊まったかのような感じの場所だったの、 それが私が行ってそこへ行きたいという話になったら、でもし着いた翌日ごめんなさい、翌日に行く予定だったのね、うん、だけども それだと一人で行く予定だったので、その翌々日だったら、うん、ずっと私が滞在している間 お休み取ってるから一緒に行けるよということになって、うん、その人もここ 2,3 ヶ月、食事改善をして、うん、健康になるような食事をしている時だったので、ね、ちょうど、うん、すごくいいっていうことで一緒に行けたんですよ、うん、でそういうサプリメントの勉強だとか健康の話だとか細胞の話だとかっていうのを一緒に聞くことができたので、すごくエキサイティングで良かったです。あ、いいね、びっくりよ。だから人生は思った通りにはならない、思った以上になるっていうそれいいよね、本当に思った以上ですよ。さあもう一回大きい声でどうぞ。人生は思い通りにはいきません、思った以上になります。皆さんリピートアフターミーだって、そうそう、だから本当に、だから本当に宇宙に任せるっていうか信頼して生きるっていうか、見えない力にとつながって生きるってすごいことだなって思います。へー、うん、
全然この脳みそちゃんの範囲じゃないんだよね、スケールが。潜在意識やることでかいよね。うん、でちゃんと全体を見てて、こうパッパッパッって本当にパッパッパーだよね。だからそれがそれに、多分前の自分だったら飛び乗れなかったと思うの。うん、いやいやそんな悪いよとか、いやいやそんなあのもう時間ないよとか、うん、スケジュールないよとかね。だけどはいって言える自分になってたのが、あ、違う波動になってたのかなって。そうだね、それができるようになったからこそね、うん、そういう流れがね、受け入れてっていうか、うん、乗っちゃってっていうかね。だからもう全然何にも分からなくても、とにかく海外旅行したいって思ってる人は、うんうん、何がどこでそういうチャンスが飛び込んでくるかって分かんないので、うん、あのパスポートを持ってた方がいいですよ。いつでもいつでもパスポートを持ってる携帯しとくか。うわっ、わあ、昨日これあった光が、そう、大風、いや違うの、なんだろうね、多分ね、電気あの電柱のところに、うん、あのスパークがバッと走ったから漏電したんだと思う。昨日の夜もあったもん、すごいね。でもし途中でここが電気が切れることがあったらそういうことです。多分ないと思います。大丈夫だよ、まあ、だからで、ね、面白いの、いやでもお金がないからいくら貯めてないから関係ない、全然関係ない、パスポート持っててください。パスポートだけは、うん、あの今日明日で出来上がらないので、うん、そうだね、前もね、作っとけばね、だけは行きたいって思ってたらぜひパスポート、うん、はい、準備しておいてください。ね、皆さんいかがでしょうか、パスポート持って普通にね、手帳と同じようにね、今ちっちゃいからね、昔と違ってね。で面白かった、あのね、入ってからの前回行った時はすごく入国に手続きがかかったんだけども、今はあのこのパスポートで2回目の入国だったら自分で機械があって、自分でピッピッピッってタッチボタンでピッピッピッって情報を入れて、うん、機械でスキャンするとイーンってあのね、出てくるんですよ、うん、自分の入国審査したチケットが、うん、でそれを持って入国管のほら簡単に座ってる人に見せて、ちょっと行けるの、みんなうわーって並んでるこっち側と、初めて入る人たちのこっち側と、うん、で自分でセルフでできるこっち側だと全然時間が違うの。へー、そうだからスッと入れた、あ、全然問題なく銭湯に入るすごいね、そんなに楽なシステムが出来上がってる。なってます、いろんなところでもね、オートマチックになってるので、うん、もちろん飛行機に乗るときもセルフで やるじゃない、うん、って今ね、それと全く同じような感覚で、うん、入国もそういう手続きができましたよ。へー、はい、進化してますな、うん、すごく、だからね、なんか全てがスムーズで、もう楽しくて楽しくて仕方ないの、うん、全てがスッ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 っていくから、別に添乗員いないけど導かれるままにいってるのはね、うん、そう、いやでもね、添乗員がね、うん、あのね、エブリーコーナーって英語で言うんだけど、なんていうの、エブリーコーナー、あの角角に立ってる感じ、うんうんうん、はいこちらです、はいこちらですって、なんかね、専用のエンジェルがあっちこっちにいて、うん、スッスッスッって行く感じだったよ。天使ちゃんがいたんだね。もう本当にやっぱり委ねるって素敵だよね。すごいすごい心地のいいこと、楽しいこと。だから心配もいらないし、うん、焦りもいらないしっていうことなんだよね。なかなかそこが外すのっていうかね、うん、そう言ってもでもさっていうのが前は多かったけど、でもそれをやってみようって思うとね、できてきて、なんだそれでいいじゃないかっていうことになってくよね、うんうん、これね、逆さまで撮ってんだよね、見せたいんだけど、これどうしたらいいの、あ、こうしたらいいのか、動かないように固定してみる、あれ違う写真になった、こんなこんな風にね、チケットがピーって発行できるんです、いろんなパスポートで、ちゃんと写真までこうやって写って出てきて、これを持って行って、うん、簡単でしたよ。すごいね、何日間だって、木曜日に行って月曜日に帰ってきましたね、5日間くらいかな。で面白いのは、あの飛行機に乗るときにこの枕、この首枕みたいな私持っていつも行くんですけど、忘れたのね今回は、うん、そして飛行機に乗ってから、あ、枕を忘れたなと思った途端に、市長ですが、はいって渡してくれたのこれはね、ちっちゃいパッケージで開けるとふーって膨らますの、うん、そうすると枕になるのね、あらあら、こんなのがあるんだわ、飛行機こんなのくれるのね、初めてと思って、それを利用して、でこれをつけてから、あのちょっと
サプリメント飲みたいな、でも水がないなと思ったら、どうぞってペットボトルのお水をね、キャッシュ出して配り始めたの。え、こんなのもらったことないと思いながら、もうだからなんて言うんだろう、言う先々からもうなんて言うの、言わない先から分かってて、うん、向こうから出してくれるっていうのが今回のすごかったね。あまりにも私感動してね、うん、思った途端にそのタイミングで出してくれたのもびっくりだったの。うわ、写真撮るんだけどな、あれここには載ってないな、携帯のはちっちゃいよね。大丈夫だよ、近づける。本当、うん、だからね、もうね、びっくりびっくり三昧でしたよ。最初からじゃない、最初から最初からね、そういうチケットが来るとかね、大体ね、素晴らしいよね、うん、そうなんですよ。えってえって、大丈夫大丈夫大丈夫、えって、そのええ天井員いいですね、テディさんの天井員、天の上の員という、あ、天井員付き、それちょっと美味しい。いいね、うん、天井員付きツアーね、これあれ、どうした、確かこれは見えるかな、写真見えるかな、こう枕もお水も出てきたの。差し出してくれました。そうそう、差し出してくれました。差し出してくれたんですね、すごかったわよ。何航空、チャイナ航空だったんで、初めてチャイナ航空乗ったんですよ、ね、で私ちょっとあまりあのちょっと心配かなと思ってたんだけど、うん、快適でした、チャイナ航空、びっくりするから。あのシートもすごく座り心地が良かったし、うん、広かったし、うん、であのあた座った時にすごく足を伸ばすことができたので、私エコノミーと普通のところのちょうど境の列って広いじゃないですか、うんうんうん、それだから広いんだと思ったの、うん、そしたらね、ちょっと待ってね、足を伸ばしても届かないぐらい広いと思って、あ、すごいね、そうそう、わーすごい、こんなところと思ったら、なんとかエコノミーっていうちょっと中間のクラスだったのよ、うん、だから広かったんだけども、こんなところ取ってくれたんだと、ありがたい、私が取ってないじゃない、そう、お願いもしてないじゃん、でもそれがこれでいただけたので、うん、えっと思って、こんなところ取ってくれたんだと思ってお呼ばれしていったので、うん、嬉しかったし、で、うん、私は映画が大好きなんだけど、日頃すごく忙しくて映画を見る時間ってないんですよね、ほとんど、うん、なんだけど、あのもう最新映画飛行時間10時間ありますから見放題ですよ。4本5本4ぐらい見たかな、行きで。でイヤホンもね、こういう風にちょっととっても聞きやすいイヤホンだったので、圧迫感のないやつね、そうそうそう、すごい快適でした。そして周りがすごいデコですねっていう、もう嬉しくて、もうゴーゴーデコいっぱいしました今回のそれは何でやってんの、なんかアプリで遊んでるの。LINE アプリ、 LINE の LINE カメラっていうのがあるんですよ、うんうん、ちょっとそれでそんなにできるんだね。できます、できます、いっぱい遊びますよすごいね。まあリネちゃんね、前あのネイルアーティストやってたりとかね。あ、リネちゃんが固まってる、リネちゃんが固まったかもよ。あ、リネちゃんが落ちたかもしれない。リネちゃん落ちましたね。さあまた一回リネちゃん切って入り直してくれればいいんですが、ちょっと、今リネちゃんが落ちたのでまたかかってくると思います。そう、そんな本当にね素敵な旅行をしてらしてね、私はこっちで遊べると思ってたらもうねニコニコして、うん、帰ってきてくれたのがまた嬉しいですけどね。お土産話をね今皆さんにしてくれているところです。さあリネちゃんが落ちてるとこで何しようかな。今日は全然お話違いますけど、うちは朝顔の花がね咲きました。前回もご紹介したんですけども、宇宙飛行士さんが宇宙で育てたという朝顔がね、なぜか一輪ずつなんだけど4つ目が咲きましたね。薄いピンクの色でね、すごい可愛い色でね、なんかそれね、また機会があったら皆さんに種をねいっぱい取れたらね、種をプレゼントしたいななんて思いますが、
こういう花ですね。光っちゃってるかな、私のやつね。ちょっと透明にした方がいいかな。こんなね、咲いてくれてですね、もう本当に、なんだろう、こういう感じで。これ、Facebook に載っているので、よかったらご覧になってください。今日4つ目ですね、本当に一つ一つ咲いてくれるので、一個一個ゆっくり見れるのがね、楽しいですけど、でも、前の日とか全然見ていても、つぼみのかけらもないんですよね。朝になるとポコって咲いてるって感じで、すごいなーって、うん、思ったりするんですけども。さあ、これでりんねちゃん帰ってくるかな？あとはね、ハスの花を見に行きました。また、こういう。Facebook に載っけているんですけど、結構このハスの花が、いいねって全然初めての方とかもちょっと来てくださったりとかね、まだつぼみがあります。でも今年なんか数が少ないですね。ん、ペーパー置いてる、ちょっと待ってください。なんか花の数も花の数もつぼみの数も少なくてね、ちょっとりねちゃんが、うん、入れないのかな。じゃあどうしよう。いや、りねちゃんこれで入っているんだけど、これでどうだ。今これ王様誰でしたっけ。テディさん、できた、戻ってきた。あ、はい、戻ってきた。おかえり。よかった。スポット黒くなったの、全部スポット。あ、何が起こったんだろう。停電ではないわね。いや、だってね、面白いんだよ。コンピューターはオンなんだけど、あら、私モザイクなってる今。ちゃんとモザイクになってるね。モザイクになってるね。どうしたんだろう。私の画面では、うん、インターネットもつながってて他の PC の画面は出てるんだけど、うん、スカイプのところだけがプッて真っ暗になった。へ、ああ、お顔がモザイク取れました。モザイク取れました。危険人物から。でもだからさっきのお話の続きなんだけど、うん、また消えちゃわないうちに大事なことなんで、今日伝えたいのはもう思考、本当にやっぱり自分で作り出してるんだよね、いろんなものを、うんうん、だから思考を操るっていうのか、思考から全てが作り出されるので、うん、考えることっていうか自分が思うことがとっても大事ですよって、それ必ず実現するから、うんうん、もう本当にそこを楽しみましょうっていうことをね、今回はすごく体験したので、それを伝えたいなと思いました。そうだね、うんうん、まあ、なかなか本当に、うーん、突然じゃあ行くかって言われてね、もうロスなんかに行くんだったら何ヶ月も前からね計画するっていうような旅行だったりとかする感じもするのに。ああ、そうだった。うん、うん、で私大体バックパック一つなんで、ちっちゃいバックパック本当にそうね、パソコン、ノートパソコン普通の机の上に置いてるとか、パカッと開いたあの大きさぐらいのカバンなんですよ。自分がちっちゃいの。そう、ほとんど何も持っていかないの。お、すごいね。最低限それでどこでも行っちゃうので、うん、一番大きい、一番幅取るのが、うん、化粧品セットかなみたいな。さすが女の子。これだけはね、ちょっと顔はねフィックスしないと皆さんにご迷惑をかけるので。いやいやいや、とんでもない顔ね、ままで OK。 なんでそれが一番かなっていう感じ。ねねちゃん、うちに来た時もね、前ドロレスヒプノのセミナーの、うん、セミナーが大体1週間ぐらいでしょ、前後があって、でその後に、前だね、その前にセドナだ、ね、あ、前だ、後じゃない、後か、あ、そうか、後だね、うん、あの時は後だ、うん、東京でセミナーやって、その後に仙台行くのに、これだけですかみたいな。そうそう、ちっちゃかった、その時も。そのちっちゃかピンクのね。そうそうそう、そう、あんな感じです。あれよりちょっと一回りちっちゃいので、今回は行ったんで。さらにちっちゃいんだ。そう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 、帰りお土産入んないじゃん。
ほとんどって何も買わないですよ私ほとんど、ね、持っても行かないし持って帰っても来ないし、あのお話体験話十分だ、そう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 持って行きますね。あとは空港に着いてから空港でそうあのなんか手土産を買うっていうのはありますけど、うんうんうん、ほとんどだから私はドロレスさん の、うん、あのヒプノセラピーをして初めて分かったんだけれども、うん、第1波第2波第3波の仲間のうちの第2波のあれなんだけど、そうだね、いるだけであのなんていう の、 その波動調整のね、そうそう、あ役目をするトランスミッターの役目をするっていうことだったので、あだから私あちこち行くんだなと思って、その前にもあの、ね、8時間ぐらいアリゾナの、うん、アリゾナに行った時か、うんうん、あのどっかの空港でね、あ足止めを食らったことがあったの、うん、その時にみんなパニックしたりとかなんとかしてたけど、私も当たり前のように持ってた本取り出してこう読んだりした時にふっと来たのが、うん、今ここの飛行場にいる人たちの波動調整のためにここにあなた8時間いるからそれで足止めなのよって、あ理由はほらあの雪があの、うんうん、すごく降ってるからとかっていう理由だったけども、でも実際やってることはそうなのよっていうのが降りてきたのよ。すごい、そうなんだ、この人たちにみんなそういうことなんだと思って周りを見回し、その後にドロレスさんに出会ってヒプノしてそうやって言われた時に、あだからあのいるだけで仕事をしてるんだと。なるほどね。私は本当は、お家の中であの細々なことを一人、ね、毎時間も大好きなのね、うんうん、なんだけども定期的に外に出たくなるわけね、うん、あそういう理由なんだな、それがお仕事なんだなって思った時に、うん、メイカセンスだった、うんうん、そうだね。旅行したからどっか大きな何て言うかな有名なところに観光旅行行くわけでもないし、うん、何かすごいところにで何かを買うわけでもないし、うんうん、私いつもそうなんだよね、行ってそこにいるだけなんだよねとか、その地元の人と本当に普通に出会って帰ってくるっていう、普通のそこの中の一般の人と同じになるっていうね、そうそうそう、そこの観光地に行くんじゃなくてそこの一般の人のところに、うん、で時間過ごして帰ってくるってことが多いね、うん、ほとんど、うん、いいよね、なんか一番普通な感じでそこにいるという。だからね面白い、ね、インドに行く時だったかな、アフリカに行く時だったかな、空港の人にとっても疑問視されたことがある。日本から来たあなたこれだけですかって、パッキングこれだけですか、何の目的で行くんですかって言われて、いやあのただ観光っては言うじゃない、あの観光見てたからね、うん、観光って友達に会いにって言って、何どれぐらいいるんですか、その時は1ヶ月ぐらいだったんで1ヶ月ぐらいって言ったら、それでこれだけですかって何かあるんじゃないですかって言って、荷物これだけ足りないでしょって言われて、あのいや行って足りなければ向こうで洋服借りればいいしみたいな感覚だったので、ねうん、よくハワイなんか行くときは私もあんまり持ってかないで、うん、で自分で向こうでね T シャツ買ったりとか水着買ったりとかね、その方がタオル買ったりとかね、その方が面白いもんねと思ってね、あんま持ってくことないよね。だからタオルとかなんとかもそうそう現地調達するので、うん、そうそうほとんど何を持っていかないんだけどね。でもその宇宙の力に任せるってすごい面白くって、うん、だから前もってお願いしてなくても座りたかった位置に座れたりとか、ね、あそれはある。あ最後窓際とはね、あれとどっちがいいですかって言って窓際が、あ最後一席だけ空いてますからって言って、うんうん、座った一席空いて一席って言ってて座って、うんするとやっぱり隣さんとかいるんだけれども、うん、あの出発前になって後ろに空いてる席があるんで私行きますねとか言って、うん、空くわけよ。だから一つで一、うん、人で二席三席空いてるから全部自分で使っちゃうわけよ。肘掛け上げて足伸ばしたりとかさそういうことね。そうそうそういうことがよく起こるわけね。だからねいつもデラックスですよそれは素敵だね。でもデラックスだから丸投げしてお願いしてるんだけど、だけど無計画あるね。無計画って言うと変なんだけど、無計画ではないけど無計画なんだよ、うんうんうん、自分でコントロールしたり自分でやりくりしたり自分であれこれ創作っていうかね模索あれはしてないんだよね。コントロールはしてない。上にお願いしてるのをはいってそのまま行く。そうね行って面白いからわーすごいわーすごいわーすごいってありがとうって。それがいいんだよね。そのトーラスが回るんだよね。わーすごいわーすごいでありがとうありがとうありがとう。いいんだよね。うん、それを大丈夫かな大丈夫かなって言ってると大丈夫かな大丈夫な
のことが起きてくるだけなのでね。だからわーすごい、わー楽しい、わーってやってれば。そっちの方が、で、あの機内が今乱気流に入りましたからシートベルトしてくださいって言ったら、あーと思ったらもうまたお願いするわけよね。安全になるようにこの白いピラミッドで進んでくださいって、またエンジェルたちお願いするわけで、それで怖いとかなんとかっていうのは全くやっぱりないわけで、うーん、だから不安をベースにして物事をみんなに考えたり思考してるか、それともあ絶対大丈夫、私が乗ってるからっていう思考で、でそれは私がすごいからじゃなくて、私が乗ってる私のバックアップがすごいからっていう考え方ですね。うんうんうん、上がついてるから大丈夫よっていう、一緒にね、一人じゃないしね、スペシャル応援隊たちがいるしね、そう絶対的にその上の力をあの信頼するっていうことだと思う、ね、それいいよね、うん、うん、そう、まあ、自分も神だし、ここで 3次元で肉体を持った私たちがやる役目と、肉体を持ってないけども一緒にサポートして、うん、合わせてね、そういろんな私たちの意識って人間っていう意識だけど、やっぱ神だからさ、そうそう、ビガミーがいるわけじゃん、神たる自分とつながってるわけだからそうそう、ビッグミーね、ビッグミーが守ってるから大丈夫って思っちゃう、一応スモールミーだけどね、でもどれも全て私というか、そう私だもんね、それは楽しめると面白いよね、いろいろとね、本当信頼だよね。でもっていう言葉を一日外してみて癖にしてみるとかね。やっぱりさーとかさ、やっぱりさーはまあ使い方にもよるけども、ちょっとね、言葉の、自分の出す言葉に責任を持ってみるっていうのもいいよね。うん、とっても大事。だから怒ってほしいと思ってること、望んでること、それ、それだけを話して、それだけを望むことだけを喋って、望むことだけを考える、それ以外のことは理屈なしに、うん、もう時間ないでもそういうこと言って説明も必要ないし、うん、必要ない、うん、まあ、そういう理屈とか何かが好きな人はね、またそれを楽しんでればいいし、やっぱそういうことが起きてくるし、起きてくる起きてくる、何を望むかだよね、本当に過去のことではなく先のことだよね、なんかそれもなんかいいことですよね、そうそうそう、現実を見てるってもう古いんだよっていう話だよ、ね、現実が皆さん古いんですよ、現実は過去の思考の結果なので、うん、現実を見て生きてたら過去に生きてるんですよこれはちょっとね面白かった、あ、面白い。だから今を生きるって面白くって、だからバシャールなんて今すべてがここにあるっていう、現在過去未来すべてが今ここにあるっていう、そういうことだと私は思うんだけれども、うん、うん、そうそうそう、現実を見て判断したり、現実にある、資源だけで物事を判断したり計画したり、うん、ね、あのしようとする、評価しようとすると古いんですよ。うんうん、だって過去の思想が時間あるからね、時間差で出てきてるものなんで。現実に生きちゃダメです、すべてビジョンに生きて、自分のビジョンじゃなくて思考だよね、今ある思考がすべてなので、今なので、うんうん、この思考が今であって、見てるのが現実が過去なんだよ、うーん、そうだよね、もうだから先を見てるっていうね、振り返るんではなく前を見て、それでどうしていきたいかっていうのをクリエイトしていくっていうのが、で前を見るっても面白くって、未来も未来なんで心配しなくていいのよ今なのよ、今ね、例えば起こってほしいこと、起こったらいいなって未来と思ってじゃなくて、今起こってるっていう思考なんだよ、うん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 、だから未来が今なんだよ、まあ、未来も今、今そうなってほしいなと思ったから、もうすでにここではもう現実化してるわけよ、うーん、現実化してるからもう嬉しいわけよ、もう楽しいわけよ、今楽しいわけよ今すごい、なんだっけ、映画のねシークレットを聞いてるようだねあ、そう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 、まさにそうですよ、だってその通りだよね、うん、うんうんうん、そうそうそう、前見てた時シークレット分かんなかったけど、今見るとやっと理解できるっていうかね、私がやっぱりいろいろね、SPTV とかで教わってきて分かってくるようになったんだなって、理解できるようになったもんね、前だったら全然何言ってんだろうこの人たちはっていう、うん、あ、私本当に話飛び飛びになってもいい？いいよ、大丈夫、いつもだから、ごめんね、皆さんいつもだから、大丈夫いつも、忘れないうちで今上がってきたので、うん、以前だったらちんぷんかんぷんだったけどって言ってたので、うん、かのんちゃんの大切な大切な姉もねの話を、それはまだ大丈夫だよ、大丈夫、リレちゃんのお話聞いてた、うん、
ね、だからその今思ってそうなってらいいなっていうのを今ここでビジョン化して、ここでもう現実したらもう決定なんだよ、うん、今決定、うん、だから未来も今なんだよ。そうだね、全部そうだよね。で時間が経つとそれが現実として現れるから、おお来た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 。だから、ね、うん、何を選びますか。映画の制作作業がここで終わって、やっとあのそうそうそう、オープニングでここで見えてきますよっていうのはすごい後の話なんだよね。映画撮影終わって1年後とかじゃない、全部。ああ、なるほど。プレミアなんてね、そうそう、あと、あともう何ヶ月も後のことじゃない、そういう状態ですよね。だから脚本家からしてみれば、うん、やっと出てきたか、出てきて当たり前っていうか、なんか、そうだね、そうそう、計画した通りっていう。その脚本家も自分だし、演出家も自分だし、すべて自分だよね。うわ、楽しいね。さあ、どんな脚本を作りますか、皆さんっていう。本当だね。楽しくなっちゃうよね、そういうのね。でも面白いのが、一人で書く脚本じゃないので、ピッと演協作よね。うん、だから、キャスティングとかタイミングとかそれぞれスタッフがやって、うん、チームで作っていくわけじゃん、うんうん、そのチームが 上でやってくれてるわけじゃん、うん、だから出来上がってきたものを見るの楽しいよね。自分でやってないキャスティング、任せたキャスティングが出てきて、任せたその、撮影したもののカッティングとか効果とかいろんなものが集まったものを自分もまた観客として見るからまた驚きがあって楽しいし、その人のシナリオとこの人のシナリオ、リネちゃんのシナリオと私のシナリオがさ、バッチリで合ってるんだよね。昨日も、合ってるね、そうね、打ち合わせをしようっていう話で、じゃあ1時から打ち合わせをしようって、お昼のね、1時から打ち合わせしようと思っていたんだけど、その前に私はクライアントさんというか、お知り合いの方に話をする機会が、スカイプで、じゃあちょっと暇だったら話しませんかっていう話になって、それで、いろいろやってもらって、まぁ、ちょっとセラピーをセッションしていただいたんだけども、それで時間が、ああ、一時は無理だなぁ、どうしようかなと思ってたら、ちょっとごめんね、遅れるねってリネちゃんにね、連絡してね。で、2時になってリネちゃんとお話ししたんだけども、リネちゃん何してたって、リネちゃんはリネちゃんのようで、ちょうどその時間が、そう。やれることね。それでちょうどいい時間に2人がバッチリ会って、打ち合わせ。お話がお土産話いっぱい聞いてたという、うん、またやっぱりぴったりだったねっていうね、うん、だからリネちゃん、うん、お待たせしてごめんねって思いつつごめんねじゃないなってのごめんねじゃない、全然ありがとうありがとう、おかげさまでこうだったわよっていうそうそうそう、その時間リネちゃんの中でまた新しい展開があったりとか、やることがあったりとかして、 それでいつもそうよね、うん、だから心配しなくて大丈夫なんですよねっていうね。まあそこで傲慢になったりとかしたらあれだけども、でもあ大丈夫だなっていう、信頼してれば絶対大丈夫になるっていうね。そう、全てがありがとうなのよ、本当にありがとうなのよ、うん、そう、こう行くだろうと思ってたことがそういかなかった時にえっという戸惑いとか残念とかじゃなくて、じゃなくて、あ、ということは、うん、この扉じゃなくて次の扉があるんだ、この扉だとかさ、うん、ということは、え、他に扉ないけど、あ、今から現れるんだとか、そうだよね、そういうことなんで、次のもっといい展開があるんだっていう事実なのよ。そこなんだよね、もっといい展開があるって思い込むじゃないのよ、うん、もっといい展開があるっていう事実を知るってことなんだよ、ね、でそこで次の展開が現れてもいないのにもう嬉しいわけよっていうすごいぞすごいぞ、これよりすごいんだって。本当だね、面白いね。そうするとどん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 いい展開をしてね、でもたまにはバタッとお休みしてもいいしね。でもそれが必ずしも普通に言ういいことっていう、姿として現象としていいことではないかも。それが事故だったりとか病気だったりとかね、うん、いろんなもののキャンセルだったり、うん、何かが失敗して何か失ってしまったりっていう現象かもしれないのよ、うんうんうん、でもコンセプトは同じだね、うん、そうだね、ということはさらにいいことがある、うん、ということはここで私何か掴めるぞ、掴むチャンスなんだぞ、理解するチャンスなんだぞ、そうそうそう、あと切り替えるチャンスなんだぞ、そうそうそう、自分が変わるチャンスなんだぞっていう、は、好転なんだよね。そうだね、うん、本当絶対悪いことっていう思えるような現象が起きるってことは、そこから見ることがあってまたジャンプアップっていうかね、次に行くステップに行くだけなんだよね、そこのワンクッション、うん、なので
恐れることなくそこと向き合ってね、うん、そこから何があるんだなっていうことさえ分かる。だから何があっても軽やかに対応して いきたいよね。うん、深刻になるっていうのがもうない。 重いとね、スローダウンになっちゃう、いろんなこと、うん、それでそっちにまた転がってっちゃうよね、そっちの方にね、うん、スローダウンがいっぱいしてっちゃうから、うん、そういうところ、そういう風な思考になってたってすごいよね。うん、うん、拍手って感じ。拍手しようじゃん。うん、本当になんか前だったらね、いろいろ考えて考えてっていうところにいたけど、考えて考えて堂々巡りみたいな。でも堂々巡りはしてたけども、うん、螺旋階段のようにちょっと上がってる、ね、本当に同じ振り出しに戻るではなく第2回戦の振り出しに戻るっていうかだけだったので、それもよしだ。そう、それもよしね。それもそれでやっぱり経験があるからその違いも分かってくるし、うん、今があるからね。だからあんなことやこんなことも全て必要で起きていたこと、うん、そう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 、無駄は一つもない、本当に一つもない。でこの間ね、友人との会話で「前川さんっていくつですか?」って言って話になって、うん、ポッと私自分の年齢言ってから「隠さないんですね」とか「なんで隠すのよ、この年齢になるまでどれだけいろんなあの経験をしてきたと思うの?」と思って、私の年齢は隠さないわよ、嬉しいわよっつって話したんだけども、うん、本当にだから私二十歳に戻りたいとかあのはな全然なくって、二十歳の時二十歳で最高の自分だったけども。今知らなかったことがいっぱいあるわけで、今理解できなかったこと、今、対応できなかったこといっぱいあったわけで、今の自分だからできることってすごくたくさんあるから、うん、年齢は私は27歳って言ってるけどね。もう私たちの本当の年齢から比べると相当に幅ね、さまよってますけど。でもいつも、ね、年齢聞かれて、え、何年齢、精神年齢、地球年齢、何年齢って聞くんだけども、スピリットで私の魂年齢6歳なんで、実年齢6歳なんだけどねっていうね、精神年齢6歳なんで、精神肉体年齢は分かんないけど、肉体年齢は45で宇宙年齢は分かんない。一応生まれてから正月は何回、44回か私ではね過ごしてますけどねっていう、ね、でもまあ言う時はまあね、一応お約束なので27歳って言ってますけど、そうだから楽しいことがいっぱい、本当に望むことだけを考えて望むことだけをおしゃべりして、それ以外のことが出てきた時に、うん、あ、違う世界だというか違うことだっていうのを分かるようになるといいよね。そこにのめり込んじゃう、聞かないの大事だよね。そこで話が嫌だなと思ったらね、とかっていうことに飲まれちゃうと、これもまたスローダウンだ、ね、スローダウンしちゃダメじゃないけど、スローダウンしていいんだけど、やりたかったらね、うん、うちはやっぱりね、どうしても女子が集まるとっていうイメージもあったりするかもしれないけども、愚痴から生まれるものってないよねって思うね。エネルギー低いなと思うもんね。変えようっていう。それよりなんかね、違うこと考えて、違うこと一緒にビジョンを語れる仲間とか、一緒にそういうぶっ飛んだ話、何でもない楽しい話、もしさ1億円入ったらどうするとか、もしさこれから何でも自分の望みが叶えられるよって言ったら何になりたいとかさ、そういう話で盛り上がれる人を増やしていくといいよね。昨日もそんな話してたよね。1億円の話。じゃあまた違うところで話をしていて、お金の話をしていて、何億何億って話をしてたら、でリネちゃんとね、その打ち合わせになったら、リネちゃんも多くの話してるっていうね。そう、それが1億っていう思考を自分の中で話し出すと、今度は今まで1億って言葉すら生活の中になかったのに、うん、そしたらこの同じキーワード1億でおしゃべりできる仲間が、ね、うん、集まってきて、でこの1億ビジョンを一緒に分かち合って話し合える仲間ができたと思ったら、今度は1億単位の仕事絡みの話が入ってくるようになって、すごいね。そうすると今度は今まで全く見たことのない景色、1億3億10億20億っていう、うん、話題とか話とかビジョンとか、うん、メンターとかいろんな人とこう触れ合うようになったりとかして、だからね、そういうふうに磁石のようにやっぱり引きつけていくっていうか、クリエイトしていくっていうか、うん、こう連鎖していくので、そうだ、うん、そういう高い話をしてた方が楽しいよね、やっぱりね、うん、意識を上げるもそうだけど、会話のね、うん、中身もね、どうせ話すならこういう
楽しい話をして、それが連鎖的に現実化していくから、必ずね、必ずしていくので、それをやっていくと、あの、ね、世界状況とか経済とか全く関係ないレベルで、あの、起こってくるので、うん、今あるとかないとか、経験があるとか人脈があるとかない、全て今必要なのは全て与えられてるんですよ。豊かに与えられている、本当にそうなの。足んないっていうところを見るより、すべてあるっていう方、あるところを見てたらいいんだよね。ある、あのね、あるんですよ。もうすでに与えられてる、豊かに与えられてるんですよ。それをつなぎ合わせていくと、そこに行き着くようになってるっていう仕組みなので、うんうんうん、今あるものをこう見落としちゃうと、せっかくあるパズルがつながらないんだよね。そうだね。パズルってもうさ、ジグゾーパズルなんて思うと、あの、よくわかりやすいけれども。うん、このジグゾーパズルってもうすでにピースすべてあるんです、その箱の中にね。そうよね。どっかから違うピース持ってくるんじゃないんですよ。もうすでに箱の中にあるんですよ、ね、でこれをつなげるだけで完成するって決まってるんですよ。おー、すごいね。だから私たち今必要なものって、今必要なピースって全部目の前にあるんですよ、うん、これがつながったらこういう絵になるっていうのが見えてないだけであって、うん、であるものをこうつなげていって、で一つとして同じ形ないんですよ。そうね。で一つとして無駄ないんです。これ線も入ってないし真っ白だし、これはいらないやってなると完全につながらないわけよね、うん、だから必ずいらないと思ってるピースもいるんですよ、うん、でこのピースよりあのピースが大事ってないんですよ。ないね、全部だよね、全部同じなんですよ、うん、だからないって思ってるのは幻なんです。勘違いなんです。宇宙には全て、私の中には全て揃ってるっていうの。揃ってるのよ、揃ってるって知るだけなんだよ。でも本当さ、頑固な人は頑固でね、ないをずっと選び続けるんだよね。同じ頑固なあるっていう頑固を、私はもう私は人に負けないぐらいすごい頑固なので、本当に多分ね、あの、私とお近づきで関われば関わるほどいかに頑固かっていうのが嫌なくらいわかると思うんだけど、嫌なくらいって嫌だと思ったら、自分常識じゃないから、私が動いている思考がさ、もともとほら6歳であって宇宙に任せてるから、危なっかしいわけよね、人から見ると。人から見るとね、うん、でもそれはそれでいいじゃん。でも頑固なくらい大丈夫、上が見てるからっていう、うん、何言ってんのって言われたけどね、昔だ、ない、上が見てるからっていう、そういう頑固さはいいと思いますよ、ね、いいと思いますよ。自分で言っちゃう。いいよ、だって本当それは自分の信念なり、それを曲げてないことでさ、人に言われたから、あ、じゃあそうなのね、それは危ないから、じゃあやめるわって言って変えてないんだしさ、うん、素晴らしい。発泡美人をやめなさいっていうのも言われたのよ、うんうんうん、でやめたので、今までだったら、うん、ありがとうね、心配してくれてありがとうね、うん、じゃあ気をつけるわっていういい人だったわけよ、うんうん、でもその八方美人をやめてから、うん、いや、あ、もうだったらいいよ、話さない、心配いらないことでぐじゅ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 仕方ないからって言っちゃうでね、ありがとう、心配してくれてありがとう、でもそれ全然絶対怒んないから大丈夫よっていう、私のために心配しないでって、私全然大丈夫だからなら、あなた私自身が心配してないしっていう。そうだね、お花が取れそうだ、リレちゃん、お花が取れそうだ、うん、そう、本当ね、そういう風に自分がどうしたいかって思ったことをね、あの、いろいろごちゃごちゃと考えた後に出てきた言葉ではなく、自分が直感的に思ったことにね、直感、あの、進んでいけば問題ないんだよね。その後に、あ、どうしよう、あ、でもな、やっぱり、あ、どうしようっていうのはちょっともうそれよくあったよ、その言葉、うん、それからでもでもでもっていうね、でもでもよね、それはもう本当にいらなくて、うん、あ、そうだ、これしようと思ったらそれすればいいんだよね。それが自分の、うん、喜びだったり楽しみになったりとか、その展開が面白いんだから、そこをね信じてね、うん、いや、でも学校が、いや、でも仕事がとかね、そういうふうになっちゃうかもしれないけど、でもそこを思ったんだからやろうよっていうことを選択していくといい流れになるんですよ。少し面白いんですよ、それが面白いんですよ。そうそう、でふといろんなこと、名前だとか、うん、こうしたいとかっていうピッと来た時に理屈なしに、うん、あ、ということは連絡すればいいんだ、ということは電話かければいいんだ、うん、ということはメモする、ね、どうしてるだけでもいいからやると突入展開があるんだよね。うん、ああ、今連絡しようと思ってたんだよ、みたいになることとかあるよね。
なんで分かったの、なんで、ちょっと待って、なんで今このタイミングで電話してきたの、今ちょうどこういう状況でね、すごいびっくり、あ、そうなの、分かんないけど今ピッと来たからかけただけみたいな本当だね、だんだんテレポーテーションじゃなくてなんだ、あれでね、テレポーションでね、そうやってつながってるから、いいタイミングで電話できるようになったりとかね、話せるようになったり、会ったりとか、全部それがつながってるから、いいですな。お、もう20分になってきた。お、あっという間ですね。あ、じゃあ、あのモネさんの、ぜひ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 、はい、ですね、昨日く、7月の9日に、アネモネさんというスピリチュアルマガジンですね、これに、QHHE のことで載せていただくことができました。もう本当これは、前にね、金曜日この時間担当された堀優子さんが、忘年会の時に、スピ TV の忘年会の時に、アネモネさんの記者さんは、お連れしてくださったんですけども、それがご縁で、ヒップの実際受けていただいて、で、あ、面白いね、っていうことで、ドロレスさん、ドロレスキャノンさんを、私たちの師匠ですね、を、皆さんに紹介したらいいんじゃないかってことでね、ご紹介してくださって、それで、8月号ですね、アネモネ8月号、スピリチュアル TV のところ、アマゾンのとこからお買い上げいただくと 3% スピリ TV に寄付されますので、ぜひお願いします。これの33ページ、アセンションナンバーからですね、こういう、かなちゃんだすごいすごい乗っていただきました、別世界への冒険の旅、多次元ヒプノセラピー QHHT ということでね、1ページでしょ、はい、1ページでしょ2ページ、2ページでしょ、3ページでしょ、うん、3、4ページでしょ、5ページもあるんです、すごーいね、うん、そう、本当、それで体験談だったりとか、私たちボディスキャンっていうのをするんですけども、その時に起こったことのちょっと、何個か例が書いてあったりとか、本当この間ね、リネちゃん言ったっけ、この間セッションにいらした方、手術の後に糸で筋肉を止めてるっていうのがあったんだけども、その糸が消えたのよ。お、本当に物質が消えるということ、もう必要ないから、潜在意識が消しましょう、うん、もういりませんねってことで、うん、消してくれたの、すごい、クライアントさん帰ってびっくりあ、すごいすごい、時間かけてその、ね、溶けていく糸があるっていうのは聞いたことあるけどもね、そうやって一瞬にして、うん、今までちょっとすぐ終わって痛かったからって、うん、それで愛知からね来てくださって、うん、日帰りで来てくださったんだよね、このためだけに、そう、帰ったら、うん、そう、そう、消えてましたってすごい、でみたいな、そういう物質もね、まあ、ドロレさんの中ではいろんなセラミックだったり消えるっていうのがあったけど、私の中でもそれが起きた、すごい、ね、今後楽しみですね、楽しみですね、どんどんこれからの展開が、そう、そういう感じで、ドロレさんの写真とか載っているしね、うん、セッションの感じ、セッションの流れとかも載ってます、うん、ですごい読んでて、うん、ああ本当にうまく書いてくれるなっていう感じでね、うん、ありがたいですね、うん、これは面白くて QHHT を受けてみたいなって思われる方いっぱいいるんじゃないかなと思って、ぜひぜひ受けてみてください、うん、別に病気がどうのとかではなくても、うん、まあもちろんそういうところでどうして起きたのか、病気がなんで今自分を持っているのかっていうこと、意味が分かったら潜在意識はじゃあそのためにそれこそ先のね、先治ったらどうしたいかっていうことを分かれば、ビジョンを作れば、じゃあ潜在意識はじゃあその状態から元に戻しますって言って戻してくれたりするんですよね。それは瞬時に起こるかもしれないし、時間をかけて理解とともに良くなっていくかもしれない。でも潜在意識たちは必ずその人の幸せを願ってるわけだからね、うん、そっちの方に導いてくれる。そしてそのセッションに来るということはもうそこを願ってるっていうことが現れてるわけだから、もう来た同時に私たちはおめでとうみたいな、おめでとうございますよかったねって、もう大丈夫ですね、解決ですね、本当に思って信頼してる、うん、
のでね、受けていただきたいなっていうのもあるし、また今自分がこういう風な状態になってるんだけど、これはどうしてこういう意味なんだろうっていうのをね、知るために来ていただいてもいいし、もう潜在意識とつながる、それこそりねちゃんがそういうメッセージが来たとか、そういうのもね、潜在意識の領域から来ることだから、そういうつながるという感覚がすごいわかります。で、あれでも私はちょっと無理かもと思ってても、その無理っていう思考を外せばちゃんとつながります。で、無理かも、つながっているっていうことに気がつくと面白いですよね。で、特に私なんかは今甘えてですね、ドロレスさんにも最後出てきてくれもらうんですね。セッションの最後はドロレスさんいますかってお話しすると、ドロレスさんが出てきてくれるんです。出てきてくれるって言っても、そのクライアントさんの体を通して、口を通して出てきてくれるんですね。まず最初に QHST は、過去性や多次元の情報を取るということをするんですね。その時の自分になるとか、その時に関連している情報をもらうということをやって、その後に自分の今の質問コーナーとして、思ってたことね、これはどういう疑問だったり質問だったりを潜在意識にするコーナーがあります。で、その潜在意識に質問した後に、じゃあドロレスさんだったらどういうふうに言うかなと思ってね、で、じゃあドロレスさんいらっしゃいますかって言うと、みんな口調が変わったりとか、最初はどうなんのって感じで、わからない感じなんだけども、それがじゃあ口をちょっと貸してあげてくださいって言うと、あら、こんにちはみたいな、お元気みたいな、私は死んでるけどねみたいな、でも、ね、もうそうやって笑わせてくれるんですね。リラックスさせてくれるんですね。笑うことで力、筋肉が緩むので、そういうことをやってくれたりとかしてね。それでドロレさんがもう、いいのよ楽しめばみたいな、口調が本当こんな感じね。潜在意識の時はなんかちょっと淡々とした感じが多かったりするんだけど、ドロレさんになるとドロレさんのキャラで出てきてくれて、あったかいなと思って、結構細胞的にも今ちょっとドロレさんエネルギー感じること皆さんできるかな、ドロレさんとつながりますとか言うと降りてきてますね。シャワーみたいな感じだね、シュワシュワっていう感じで、体感ができるんですよね。潜在意識とは違うエネルギー質になって、ああ切り替わったなっていうのが体に細胞に感じるっていうか、ハートフルになってね、ハートが開いちゃう人とか多いですね。それを感じさせてくれる、なんかこのヒプノを、アネモネさんの編集部の方も3人ぐらい受けてくださってるんだけど、みんなこれすごいねって、こんなに1回でいろんなことできちゃうんだって言って、すごく喜んでくださったので、よかったら私たちいろいろな日本に39人以上いるのかな、まあ活動してる人がどのぐらいいるかわからないけども、いますのでお問い合わせくださいませということで、Amazon でお買い上げいただいたら嬉しいです。他にもね、もう8月号のテーマが対外離脱が誘う意識変容と別次元への旅って、もうこれがテーマなんだよね。もう別次元なんだね本当に多次元なんだよ。もうここの話じゃないね。ここでも今の時代の面白さってそこだと思うんだよ ね。ここの3次元の地球というところにいて多次元を体験する、多次元とつながる、多次元を理解できるっていう、行き来できるっていうすごい時代に今私たちいるので、それを体験するためにね集まってきてるので、ぜひぜひね、本当これ特集がいろいろな特集がね、外人さんから日本人さんからいっぱいね載ってるので面白いですよ。ぜひぜひ。多次元宇宙の仕組みとかね、そういうのも載ってるしね、すごいなんか、そうね、その多次元の話だと昨日のね打ち合わせの中では出たけどね、その自分が作り出している世界とその外にある世界と、そしてここにあるのとそのパラレルのっていう話まで、ちょっと今日は番組ではカバーできませんでしたが、またそう、ね、またぜひいろんなお話をしたいと思いますね。さあどうしよう、最後に3枚だけカード引こうか。
はい、じゃあちょっと待ってくださいね。カードを今見ていきましょうか。ちょっと待ってください。さあ、週末になるので。はい。今日私じゃあちょっとユニコーンで行こうかしら。はいはい。ちょっとお待ちください。ジャックを外す。私ユニコーン。そうなるんだ。ジャックを外すとね、リネちゃん。はい。うん。すごい、音が外部から拾うマイクのようになるので、大きい音になるので、でもインカム外せないんだもんね。さあ、通じてるでしょうか。まあいいか。はい、じゃあ、3枚のカードを引きます。1から3であなたが今日ピンとくる数字を、書いてもいいし、頭の中でイメージしてください。私はゆっこさんから、ゆっこさんが作ったグランちゃんカード。グランちゃんカード、そう、グランドマスターのグランちゃんカードを2枚1セットで引きます。はい、はい、じゃあ行きましょう。1枚目のカードはこちら。こちらとこちら。練習してくださいというのが出ましたね。何でも練習することで上手になっていきます。マスターすることができるようになります。上達します。ぜひ今思っていること習慣化するまで、自分のものになるまで練習を積み重ねてください。と出ました。うん。いいですか？はい。はい。私の方のカードは、人からの愛を受け入れましょうっていうのと、他者の中に最高の輝きを見ましょうっていうね、うん、このカードにしては珍しい、他人が出てくるという。他者が出てくるっていうのは珍しいんですよ。だいたい自覚するためのカードなので、うん、多分上げるだけじゃなくて受け取る、ね、練習をしてくださいのかもしれないね。そうだね、愛情を受け取ること、ね、そういうことをぜひ変化させて自分の中に取り入れてくださいなのかもしれないですね。すごいね、同じだわ。受け入れること、2枚が一緒に出るっていうのは私は本当にびっくりだわよ。まあそういうもんでさっていうね。はい、そういうもんでございます。はい、じゃあ2番の方いきましょう。ペロン。はい。あ、飛びすぎや君。超元気よく。リネちゃん、なんですか？はい、私のことは愛情が全てを癒しますって。怒っている人でも不安がっている人でも愛情でその不安や怒りを鎮めることができますって。愛情を注いであげてください。うん、はい。私のは温泉に行きましょう。うん、癒しが出てるんですよ、これ。霊的成長のチャンス。うん、愛です。はい、愛こともね、愛しますということですので、自己愛見てください。もし何か今すごく不安に思っていることだとか、怒っていることだとか、残念だと思っていることとか、悔しいことがあったとしたら、その何て言うかな、自分自身をの何て言うかな、厳しくジャッジするのではなくって、うん、理解してあげて、包んであげて、うん、できていること、それから、うん、頑張っていることもそうやって認めてあげてください。うんうん、そして自分に、ご褒美をあげるっていうのかな、そういう温泉みたいに、うんうん、行って癒してあげることも優先してください。そうね、うん、でさっき言ったみたいに全て必要なピースを与えられてるんですよ。うん、そこをぜひね、大きな絵面を自分たちは一つ一つこうつなげてるんだ、一つ二つ三つくっつけたから全体が見えなくても全然不安がある必要はなくて、この一つ三つ三つをつなげていくと必ず大きな絵が浮かび上がってきますので、うん、そこをね、うん、しっかり大きな愛情で自分自身を理解して包んであげてください。あげてください、はい、じゃあ3番目のカードいきましょう。はい、おお、definitely yes、 答えは yes です。その通りです。間違いの道で進んでください。わお、definitely yes っていうのが出てます。いいですね、yes、答えは完全にはい、いけ、ゴー、その通りです。許可が出てます。許可でましたね。何の許可だろうね。私の方はですね、
サインや直感を信じましょう。その直感はイエスですよ、合ってます。間違いないですよ、思い込みじゃないですよ。そしてチャンスが訪れます。グランちゃんカード出ましたね、このグランちゃん。おお、この80何枚ある中でね、6枚ぐらいしかないグランちゃんがね出たっていうのは今日ラッキーナンバー3番。イエスですよ、間違いないです。イエスじゃないですよ、偶然じゃないですよ。ないですよ。それで突き進んでください。うん、ということですね。はい、じゃあ私今一人一枚ずつにやるの忘れたけど、じゃあ最後ちょっとコスモボイスヒーリングしようかな。はい、お願いします。いいな、一つということで。まとめてみんなで。まとめて。はい、じゃあ、宇宙がコスモボイスヒーリングと言います。これ考えるんではなく、ただ聞こえるままに感じてください。よろしくお願いします。내가왜그다미게스마트게들고코에다바코스테이딘바카페트로헤게르타우리우에가와すごい生まれ変わる、生まれ変わったかなっていう感じがして、リボーンな感じで新たなる、またことが始まっていく感じがしますね。みんな、直感で楽しい方へ、好きな方へ選択していきましょう。さあ、リネちゃん、これからはどんなことがありますか？またちょっとあの仕事関係で大きな展開が出てきているので変化があるかなと思うんですけども、もう直接のセッションというのがほとんど私の中でちょっとなくなっていきそうなんですね。そうか、うん、っていうのはあのスピリチュアリティ、この思考を使って現実化していくっていうことを使ってどう、うん、なんていうかな、経済的な豊かさとつなげることができるか、うんうんうん、そこを自分の中で今あの実験しているというか、うん、実践しているところで、うん、その生き様を持ってみんなもスピリチュアリティをスピリチュアリティだけで別個の個別とするんではなくて、うん、それを生活の全体、うん、経済的なものの縁を広げたり人間関係を広げていったり、より実践的によりこの地球での生活とつなげていく、うん、あの方向へスピリチュアリティをつけていけたらなと思うので、うん、この私がもし今やっていくものの展開が良くなっていったら、こんな風にして具現化していけますよ、うんうんうん、奥の世界入っていきますよっていうことをあのこうスピリチュアル TV でも伝えていけたらなって思います。個人セッションっていうのが残念ながらほとんど今あのその方向ではないので、うん、もうどうしてもって言ったら、私やっぱりこの QHHC をね、あのプラクティショーナーさんからみんな受けてもらって、うん、私もそれがきっかけでいろんなことが連鎖的に起こってきているので、まず自分自身が何たるものかっていうのをね、うん、きっかけとして皆さん QHHC をぜひ受けてもらって、それを今の生活に生かしていく、今の人間関係に生かしていく、今の、生活環境改善に生かしていく、健康改善に生かしていく、経済改善に生かしていくっていうところをまた引き続きお伝えできたらなと思います。はい、うん、はい、ありがとうございます。本当ね、あの豊かさだったり健康だったりとかね、その辺だよねを広げられば、うん、今私なんかもそういうビジョンで、動いてるのでね、面白いなと、そういう時代ですよっていう。ですよ。私は7月14日に、毎月やってますけども、表参道のワインハウスというところで、夜の8時からと9時から10時から10時ちょい過ぎかな、ライブをやります。 BGM 的な演奏になりますけども、すごい美味しいワインがいっぱい並んでる中でですね演奏させていただくので、よかったらお立ち寄りください。東京表参道から徒歩
4分か5分ぐらいの駅から近いところのすごくおしゃれなお店です。よかったら飲みに来て、飲みじゃない、聞きにいらしてください。あとはヒプノのセッションをやったりとか、ボイスヒーリングをやったりしてますので、よかったらお問い合わせくださいませ。はい、今日はこんな感じですかね。はい、次回は7月の24日にお会いしましょう。これは夏休み前っていうか、学生さんとかは夏休みになる時かな。はい、夏が始まっている時期でございます。はい、皆さんクーラーの当たりすぎより、ね、体を動かして、汗かいて塩分取って楽しくお過ごしくださいませ。はい、はい、今日はありがとうございます。ありがとうございました。ナマステ。ナマステ。はい、ありがとうございます。じゃあハートな感じで皆さんラブチューね。ありがとうございます。うん。